Vigyeljenek arra, nincs hossz.閉めんの閉めんのあれあれあ、やっぱり入れるんやカレーを入れるアレン洗濯機に取りつかれたように洗濯機にカレー粉を入れるあれどうしたんだあれカレー粉を入れるあれなぜか洗濯機おまだいっかまだいっか苦労してる苦労してる取り出せない取り出せないおおなんでか中に入ろうとするこれはちょっとあかんストップ壊れるちょうだい貸してちょうだいはいおうはいあれそこまだはいまだあれで入れたやつはいおいまだあるまだあるおう頑張れ激しいなはいまだねどんだけ入ってる結構カレー粉あるなうんはい終わりまたいい子いい子